ウミヒルモ族は、オモダカメとチカガミカの階層。1806年に族として記載された。学名のハリフィラは、ラテン語で、塩分を好むことを指す。熱帯を中心に、温帯の海域まで、主に、インド洋、太平洋、地中海、カリブ海を及び、メキシコ湾に広く分布している。日本における、標準種である、ウミヒルモフックは、石川県異勢の日本海沿岸。 中部地方異星の太平洋沿岸、瀬戸内海沿岸及び南西諸島沿岸に分布している。ジュゴンが好んで食べる海藻として知られている。他の海藻に多く見られる葉の基底象が本属のいくつかの種では見られない。すなわち、葉の基部が茎の周囲を包んでおらず、鞘を形成していない。旧植物園で認められている種と分布域は以下の通りである。 ハリフィラ・オーストラリス・南・オーストラリア・ハリフィラ・ベイローニツ・カリブ海、南北・アメリカ・ハリフィラ・ベッカーイ・南、東南、東アジア・ハリフィラ・キャブリ港内・ニューカレドニア、オーストラリア北東、サンゴ海の当初ハリフィラ・デキピエンス・インド洋と太平洋の海岸。カリブ海、メキシコ湾、ハリフィラ・イングルマニー・メキシコ、コスタリカ、バハマ、ケイマンズ、キューバ、 アメリカ合衆国、ハリフィラガウジチャウジインド洋、西太平洋ハリフィラハワイアーナ、ハワイハリフィラメジャー日本、台湾、東南アジア、ガロリン諸島ハリフィラミキー、日本ハリフィラマイナーインド洋、西太平洋ハリフィラニッポニカ韓国、日本ハリフィラ沖縄エンシス南西諸島、ハリフィラオーバリス航海、インド洋、日本を含む西太平洋、ハリフィラスピノーロザ東南アジア、北。 オーストラリア、ニューギニアハリフィラスィペアラシア公海、インド洋、カリブ海に侵入ハリフィラサロージースラウェシ島、ハリフィラトライヒャストタクイーンズランド。ありがとうございます。